めっちゃわかる。息強い。なんでだろうね。別にさ、音としては、ちょっと声漏れちゃうとさ、わかるけど、ダース・ベイダーってあれだよね。もういいや、もうアナキー・スカイウォーカーがダース・ベイダーって言うの知ってるやん。Anakin is gone. I am one of the rings. You